にちはにゃです。ということでね、10周年ラストチャレンジのレベル EX の編成紹介していこうと思います。今日紹介する編成、めちゃくちゃいい編成です。めちゃくちゃマジでおすすめです。もう絶対負けないです。もう立ち回りも洗練されてるし、やってることも天才的なんで、マジでいい編成です。で、今回ね、レベル EX ね、初日に難しい言われてて、もうやんなくていいかなとかめんどくさいなって思ってる人いると思うんですけど、正直ここだけの話、向こうパクんだらめちゃめちゃ簡単に勝てます。私まだ2回しか勝ってなくて、で、ね、別の編成でね、別々の編成で2回勝ってるんですけど、もう向こうパなんだけど、ね、両方とも。どっちともやっても、マジでめちゃめちゃスルッと勝てちゃってるんで、正直、周りが言うほど難しいと私は思ってないです。まあ、向こうパ組んでるからね。しかも、もう完璧に組み上げられた向こうパ組んで、その向こうパ作るのは難しいんだけど、向こうパ使うこと自体はですね、そこまで難しくないんで、ぜひですね、チャレンジしてみてください。マジで難しいダンジョンなんだけど、向こうパでね、勝っちゃうんでね、結構、気持ちいいと思います、勝てること自体。難しいって言われてるダンジョン勝てるのは、まあ、気持ちいいよね。でですね、今回のね、紹介する編成なんですけど、今画面にも出てるんですけど、すごい点が2つあります。天才的な点が2つあって、まず1個目がこちらですね、天狗を使ってるという点です。今これね、画面に出してるのは正月天狗なんですけど、これダンジョンさんの天狗でも OK です。ダンジョンさんの天狗の場合は、まあ、お邪魔耐性がなくなるぐらいで、ほとんど役割は一緒なので、どっちでも大丈夫です。で、この天狗なんですけど、2ターンでね、リダチェンするんです。で、最初ですね、攻略リーダーで潜入して、で、1回走でリダチェンして、で、しばらくですね、ボスまではゾンビパとして天狗がリーダーになります。で、ボスまで行ったらですね、一旦リダチェンするんです。で、攻略リーダーにして、場面にある色を消して、軽く出してぶん殴るんですね、敵を。で、ぶん殴った後ですね、第一段階のボスでぶん殴った後に、もう一回リダチェンするんです。で、またゾンビパに戻って、で、ゾンビするっていうね、めちゃめちゃ天才的な立ち回りをしています。それがまずすごいポイント、1ポイント目ね。で、もう一個、2個目がですね、立ち回りがめちゃくちゃ洗練されてるんです。まあ、冒頭でも言ったんですけど、スキル管理もめちゃくちゃ天才的にね、しっかり計算されてて、もうね、ちゃんと、ため直ししなきゃとかないんですよ。もうちゃんとね、言われた通りに立ち回り通りにやれば、まあ、立ち回り通りにやるっていうのが、まあ、難しいんだけど、本当立ち回り通りにやれば、もう絶対負けないです。もう間違いなく負けないです。今回ね、敵の分岐とかも多くて、立ち回りね、いろいろ変わったりすることも多いんですけど、この編成はですね、あんまり変わらないです。まあ、もちろんね、ちょこちょこ変わったりはするんですけど、基本的には、もう立ち回り通りやれば、完璧に勝てます。あ、もちろんね、まあ、立ち回り通りにやるのも難しくて、敵がね、どんな行動してくるかとか、ちゃんと頭に入ってる人、まあ、パズドラ YouTuber である私はね、まあ、結構ダンジョンやってるから、いろいろ頭に入ってるんですけど、頭に入ってない人もいると思うんですよ。まあ、そういう人はですね、なんでこのスキルを打たなきゃいけないのか、なんでこのスキルを次打つのかとかが分かってないと、まあ、打ちミスしちゃったりとかすることはあると思うんですけど、基本的にはですね、立ち回り通りあれば絶対負けない編成となっております。あ、ただですね、一応罪があってですね、一回走に罪があります。で、一回走はですね、これ、スタミナゼロなんで、実質罪なしと同じですね。一回層二択で、光か闇の敵がいるんですけど、闇の敵を引かなきゃいけないんで、まあ、そこは罪ありになってます。あとはメノアですね。メノアが、まあ、5属性いて、5種類いて、うち1体がですね、闇のメノアがですね、ちょっと怪しいかなって感じ。闇メノアの行動次第では積んじゃうかなって感じです。確実に積むわけじゃなくて、積む可能性があるぐらいな感じになっております。最後にね、この動画の私が想定した使い方を喋るんですけど、この編成が組める人も、組めない人もですね、EX チャレンジするときにこの動画を見ながらやってくれたらね、攻略情報が頭に入ってくるような動画の作りにしました。なんでノーカットでもうフルで全部解説してます。後付け実況です。全部なんでぜひですね、役立ててくださいってことでやっていきましょう。どうぞ。さあ、ってことで、ね、やっていきましょう。まず1回走ですね、最初に言った通りですね、ここは闇のカーリーを引いてください。光のカーリー引いた場合はリタイアしてもう一回再潜入してください。で、まず1回走ね、リダチンします。で、1コンボします。そしたらね、サンリオアルジェキティ溜まるんで変身してください。で、また1コンボしていきます。で、攻撃受けると。で、1コンボ、はい。で、さらに1コンボしていきます。はい。でね、これで全員変身させましょう。変身させて、裏のね、グラビティをすべて貯めます。はい、ゴン変身。ゴンは2段階変身ですね。はい。さらに1コンボと。よし。さあ、このままね、ガンガン1コンボしていきましょう。で、1コンボするときのコツなんだけど、まあ、1コンボにコツなんかないと思いきやですね、意外とあってですね、これ上積みの方ですね、下じゃなくて上の方をね、するといいかなと思います。私はですね、もう横になりながら、寝っ転がりながら、タラタラとですね、1コンボしてました。で、もう指の位置固定で、届く範囲で1コンボ組めそうなとこ組んでるって感じね。まあ、一手のところを探して、ね、1コンボするのもいいんだけど、長いんでね、なんせこれ、ダンジョンが。なんで、もう適当にね、1コンボ近場のやつを組むのがいいかなと思います。はい。ということで、倉庫行ってるうちにですね、全員変身終わりましたね。で、裏のグラビティをすべて貯めていきます。はい。さあ、頑張っていきましょう。はい、ここスタートラインですからね。で、ちなみに最初の方はですね、まだひたすら同じことをしていきます。で、一個ね、前に紹介した編成があるんですけど、それよりもね、立ち回りがめちゃくちゃ簡単になってます。
で、あとね、一応言っとくんですけど、これね、ソテーでゴンとか打って、40% 削って、で、もう一回グラビタ貯めるみたいな立ち回りもあるんですけど、それをやっちゃうとですね、敵がね、行動変わっちゃうんですね。で、行動遅くなっちゃうんですよ。これは、今ね、敵の変換とかもなくて、ただバババババってやってくるだけなんで、いいんですけど、ちょっと削るとね、立ち回りじゃなくて、敵のね、攻撃が変わっちゃうんで、だからね、全く削らずに、最後、グラビタでまとめて 100% 分全部削ります。はい。よし。ってことで、はい、ひたすらね、1コンボしていきましょう。ちなみにね、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマで 100% 削れます。なんで基本的には、すべての階層に言えることなんだけど、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマで削っていくっていう感じになっております。はい。さあ、倉庫行ってるうちにですね、だいぶ溜まってきましたね。で、今回ですね、ゴンが1ターンのスキルでしょ?で、ディオが3ターンのスキル。で、テングが2ターンのスキルなんで、1ターン、2ターン、3ターンなんで、ほぼ同時に全て溜まってくれるんですね。これもまたいいところなんですよね。裏のね、スキルが全然溜まりづらいキャラとかあんまいると思うんですけど、例えばオロチ使ってる編成だと、オロチが重いから、オロチの裏だけ溜まりづらいんだよね。とかがないんですよ、この編成。それもですね、いいところなんですよね。1ターン、2ターン、3ターンだから、まあ、順繰りね、溜まっていきます。1個溜まったらですね、ここから順繰りに溜まっていくんですよ。はい、溜まりましたね。これで全部溜まったんで、ハーデス打って、アバタマ打って、さらに、アバタマ打って、アバタマ打つと。はい、OK です。これで突破していきます。で、2階層です。2階層は、ここね、昨夜の裏のアリアンロットを打って、色変えていきましょう。これね、アリアンロットがですね、裏についてんのもいいんですよね。これなんでかっていうと、アリアンロット表のね、本体で採用してると、あ、裏のスキル溜まっちゃったやべえ、みたいなことがあるんですけど、それがないんですよ、これ。昨夜の裏についてるおかげで、まあ、適当にね、脳死で1コンボしてても、アリアンロットの裏が溜まっちゃうってことがないんですね。アリアンロットが裏にいるから。まあ、これもいいところなんですね。あ、で、同じくですね、こいつ、はい、時女神ですね。時女神もですね、こいつも、ちょっと削るとですね、攻撃変わっちゃう。50% かな ?50% を削るとですね、敵の行動変わってしまって、これ今2ターンで動いてると思うんですけど、これが1ターンになってしまうんですね。なんで少なくとも絶対に 50% は削っちゃダメです。この編成はね、100% 一気に削る編成なんですけど、他の編成使ってる人もですね、この編成キャラはですね、こいつはですね、基本的に 50% を削ってはいきません。まあ、削ってもいいけど、遅くなっちゃうよっていう感じになっております。はい。ってことで、さすら1コンボしていきましょう。ここも同じくです。同じく1コンボしていって、グラビティを貯めて、で、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマで削っていくっていう感じになっております。はい。さあ。はいと。で、さらに、はい、1コンボしていきましょう。これで敵がね、陣をしてくるのがですね、かなり不愉快です。はい、しょうがないですね。まあ、2ターンに1度だからギリギリセーフだけど、普通に毎回毎回陣されて、でも崩すのもめんどくさいから適当にずらすんですけど、まあ、ストレスですね。はい。毎回3コンボとか4コンボとか、まあ、まとめて消えてくる分にはいいんだけど、あ、落としがね、入ってて、てんてんてんって消えてくのは、マジで不愉快ですね。はい。ってことで、ひたすら1コンボしていきます。まあ、2ターン分けだからね、これまだいいんです。いいんですよ。はい。1コンボと、いいですね。雲とかしてくるけどね、まあ、関係ないですね。はい。ひたすら、1コンボしていきましょう。はい。1コンボ、1コンボと。適当に1コンボでいいです。マジで。はい。ちなみにこれね、1コンボミスっても死にませんからね。まだね。あ、ただ、ボスとかは攻撃されるんよ。で、ゾンビパ、今はゾンビパじゃなくて無効パをしてるんだけど、この編成はですね、ゾンビパと無効パ両方やってるんですよ。で、ゾンビパしてるときは、1コンボしないと RG 規定の自動回復が発動しないんですね。ドロップを消した時に自動回復だから。だから、0コンボすると死んじゃうんですけど、無効パしてるときは、別に0コンボミスって、あ、1コンボミスって0コンボになっちゃっても大丈夫です。はい。さあ、あ、両端生成ね。これ両端生成してくるから、片方をね、消して、で、もう片方を消すっていうことができますね。はい。さあ、倉庫行ってるうちに、あ、もうすぐ溜まりますね。もうすぐ溜まります。ディオがですね、こいつ顔が細いからね、後ろの、この光がね、よく見えるんですよね。あ、みんな、わかってる?わかってる?裏のスキルが溜まるの、溜まり具合。裏のスキルの溜まり具合が背景の光の量でわかるっていうのを知ってますか?まあ、よく見たらわかると思うんですけど、これね、溜まってくんですね、だんだん光が。でも、ディオ、今、上の方に、もう光が集まってきてて、これがね、上まで行くと、裏のスキルが溜まるってことですね。はい、もうすぐ溜まりますね。はい、ゴン溜まったから次、天狗が溜まって、で、最後、ディオが溜まりますね、1コンボしたら。はい。さあ、これでディオが溜まります。よし。そしたらね、ハーデス打って、アバタマ、アバタマ、アバタマで殴っていきましょう。はい、アバタマ。はい、アバタマと。よし。これで突破していきます。続いて3階層です。3階層同じくアリアンロット打っていきましょう。はい。これもね、アリアンロット勝手に溜まってるからね。もうディオとかがね、裏溜まる頃にはですね、余裕でアリアンロット溜まってくれてるんで、アリアンロット心配する必要ないですね。
気にしなくていいっていうのはね、いいですね。で、ヨグは結構当たりです、今回。クトゥグワとヨグがいるんですけど、クトゥグワ無効貫通も持ってるしね、だるいんですけど、ヨグはですね、当たりキャラとなっております。はい。さあ、で、1コンボしていきましょう。で、もしね、クトゥグワ出た場合はですね、突破時、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマなんだけど、アキネ撃ってください。アキネがね、アルジェクティの裏にあると思うんで、アキネ撃って、アキネ、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマで殴ってください。はい。で、ヨグは別にね、無効貫通持ってないから、やらなくても大丈夫です。はい。じゃあ、1コンボしていきましょう。はい。ヨグは当たりですからね。はい。さあ、無心でね、1コンボしていきますと。まだ2ターン分けだから、ちなみにここまではですね、死ぬ要素ないですね。うん、ここで死ぬ人はいないと思います。ここ、うん、だと普通にここで間違えることもないでしょ、立ち回り。他の編成使ってるとわかんないけどね。他の編成だと、まあ、例えばだけど、さっきも言ったけどね、半分行動を発動させちゃったりするとね、発動させちゃったりすると死んじゃったりするかもしれないけど、この編成はね、一気に 100% 削る編成なんで、基本的に積み要素はないかなと思います。今んとこね。はいと。よし。さあ、1コンボしてと。削っていきましょう。あと2。はい。いいですね。2ターン、あ、見せた見せた見せた今のね、見せた見た。はい。今1コンボミスりましたね。こんな感じで1コンボミスる時があるんですよ。でも、無効パしてる時なら大丈夫です。で、さっきも言ったけど、ゾンビパしてる時は死にます。自動回復なくなるんで。気をつけてください。だボス戦はね、めちゃめちゃゆっくり1コンボしてますね。今はね、もうミスってもいいやと思って、ペッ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 ペってやってるんですけど、ボス戦になってきたら慎重に1コンボしてます。手離すのをゆっくりするとかね。はい、おすすめかなと思います。一回パズル手離す前に、しっかり1コンボ組めてるかを確認してから手離すとかね。そういう気配りが事故を防ぎます。はい。さあ、倉庫行ってるうちにもうすぐまた溜まりますね。ディオのね、やっぱディオも見やすいね。後ろのね、背景がよく見えてるから、裏が溜まりやすい、溜まるとかどうかがね。はい。さあ、で、1コンボしてと。はい。で、暗闇。はい、1コンボと。よし。で、さらに1コンボ。いいっすね。よーし。で、グラビティ溜まりましたので、ハーデス打って、で、アバタマ。はい。さらに、キュイーンってなるけど関係なく、アバタマ、アバタマ。よし !OK! さあ、4階層です。今のところね、何のあれもなく倒しています。で、続いて、ここ、ラードラ、月読みドラゴン階層ですね。ここですね、月読みドラゴンは行動が長いんで、外れです。まあ、どっちでもいいんだけどね。まあ、ちょっとだるいかなって感じ。さあ、しっかりとアリアンロット打って色を変えます。で、また1コンボしていきましょう。で、ここも同じです。ひたすらですね、1コンボして、で、ハーデス、アバタマ、アバタマ、アバタマで殴っていきましょう。ハーデス、アバタマでね、超根性まで削ってくれて、その後アバタマ、アバタマするんで、かなりですね、楽に、超根性 50% あっても、なくても関係なく立ち回れるのがいいところですね、この編成。もう一個ね、私が使った無効パは、超根性があるかどうかによってね、グラビティの必要枚数がね、変わってたんですけど、この編成はね、一律4枚グラビティ使うんで、いいですね。ゴン使わないのもいいですね、あとね。はい。ってことで、1コンボしていきます。はいはいはい。さあ、1コンボですね。いいですね。さあ、これがね、もう長いんですよ。このね、属性吸収の演出がね。てか、思ってたんだけど、私やってる時は。でも、こう見ると別に、属性吸収の演出長くないな。別に。ルーレットは邪魔なのかな?ルーレットもね、あと3体でなくなりますからね、これ。そんなになんか、こう見る感じ、長くもないね、月読み。そんな外れじゃないのかもしれないです。はい。ちなみに、月読みと、あと、ラードラ、どっちもですね、半分行動してもですね、半分行動させてもですね、属性変化とかないので、もしね、半分にしちゃっても特に問題はないです。無効パ使ってる人はね、無効パ使ってる人で、グラビティをね、100% 一気に削るタイプじゃない無効パ使ってる人に関しても、別にですね、これ半分切っちゃっても大丈夫です。はい。ってことで、はい、食らって、1コンボしていきましょうね。はいと。さあ、これで、これでじゃないよ。もう、ルーレットなくなってたわ。ルーレットなくなってますね。ルーレットなくなったらね、1コンボしやすいですね。はい。あとね、敵がね、暗闇してくるんだけど、暗闇も弾けます。この編成ね、お邪魔、毒、暗闇、全部あるんですよ。なんで、余計なね、気をつかなくていいんですよね。他の編成だと、私が使った編成だとね、まあ、毒食らったり、爆弾食らったり、暗闇食らったりしてたんですよね。なんだけど、この編成はですね、特に何もないんです。しかも L 字も持ってるからね、6解除までできます。まあ、6解除は一度もしてないんですけどね。一度もしてないんだけど、もうすることもできます。ってことで、かなりですね、対応力もありますね。ちょっとね、なんか立ち回りミスっても、復帰力があるのがいいところですね。はい。ってことで、はい、さあさあ、1コンボしていきましょう。いいっすよ。さあ、ねえ、だいぶ先ですね、ディオの裏が溜まるのがね。はい。やっぱね、やっぱ、月読みドラゴン長いわ。長くない?長いよな。やっぱ長いわ。どうですか?皆さん。今一緒に同時にやってる人いるかな?同時にやってる人は順調ですか?今、同じラードラ月読み階層にいるのかな?いますかね?はい。私、よく YouTube 見ながら、実際にダンジョンやってたな、そういえば。
で、なんか、あれなんよな。ちょっと動画が先に行ったりすると動画止めるんだけど、動画また動かすの忘れて、で、気づいたら、動画より先に進んでて、で、動画進めなきゃいけないみたいなことが起きてましたね。あるあるじゃない？これ、あるあるだよね。私あるあるなんだけど。これ YouTube 見て攻略したことある人しかわかんなそうだけど、まあ私の動画見てる人は多分、したことあると思うから、ぜひね。はい、書いといてください。今日もチャレンジ終わったら。はい。ってことで、ってことで、そろそろ溜まるかと思うけど、まだ、まだ4階層ですけど。でもね、そろそろね、面白くなってくるんですよ。ちなみにね。ちなみに、あと私にちなみにこれ1から4階層近い。ヘキサぐらいかな。ヘキサ階層行くまではですね、YouTube 見ながらやってました。はい。まあでもこれはですね、YouTube 見ながらやんない方がいいとは思いますけどね。私は YouTube 見ながらっていうか、YouTube で音楽聴きながらね。最近はトーピークリスマス聴いてますね。はい。トーピークリスマス知らない人はちょっと検索してください。1ヶ月で1000万再生された歌ってみたですね、VTuber の。はい。ってことで、1コンボしてと、行きましょう。はい。さあ、1000万だからね、TikTok でも流行ってるから知ってる人は多そう。はい。はいはいはい。あー、溜まりそう溜まりますよ、そろそろ溜まりますよ。やっとだよ、長かったなー、マジで。月読みドラゴン回想。はい、1コンボと。よし、トーピークリスマス。はい。よし、オッケー。さあ、そろそろ溜まるっしょ。あ、来た、ゴンゴ溜まったから次、天狗が溜まります。はい、天狗。よし、天狗が溜まって、はい、で、次、ディオが溜まります。はい、行きます。はい、暗くなって、はい、1コンボします。はい、1コンボ。よし。さあ、溜まりました。オッケー。じゃあ、行きましょう。はい。秋根打って、で、はい、これ打って、ハーデス打って、アバタマです。はい、オッケーです。突破していきましょう。続いて5階層です。5階層ですね。これ木の目のなんかそれ以外かで立ち回り変わりますね。で、今回それ以外の場合なんでそっち先に喋るんですけど、まずアリアンロッド打って1コンボします。はい。で、1コンボしたらね、ゴン溜まるんでゴン打ってください。で、ゴン打ったらですね、スキル封印食らうんで、またスキル封印解除されるまで1コンボして、で、もう一発ゴン打ちます。ここゴン2回打つんですね。ゴンゴンっていきます。ゴンゴンってやって、で、もう一回スキルを溜め直します。で、すべてのスキルが溜まったら、ゴンの裏のアバタマ、打って突破していきます。あ、アバタマと、あれね、ハーデス打って、アバタマ打って突破していくって感じになっております。ここね、ハーデス打ち忘れないように気をつけてください。って感じになってますね。で、もう一個、キメノアの方ですね。キメノアの場合は、同じくね、アリアンロッド打って、1コンボした後にゴン打ちます。で、1コンボ、9回します。で、その後ね、昨夜ゴン打って、で、またね、ハーデスと、あと、アバタマ、ゴンの裏のアバタマを貯めて突破するって感じになってますね。ちょっとね、キアテナはですね、超根性を 50% 持ってるんで、立ち回りが変わってくるっていう感じになってます。まあ、それに比べてですね、こっちの他の色の目のはですね、別に超根性持ってないから、普通にゴン2回打って、で、残りは、ハーデスとゴンの裏のアバタマで削るだけです。ちなみにハーデスは打たなくても削り切れるんだけど、空打ちの意味を込めてハーデス打つっていう感じになってます。はい。ということでね、しっかり削っていきましょう。あ、で、この階層ですね。この階層が闇目の輪が出た場合に、ちょっと苦しくなってくる階層でございます。まあ、罪がある階層。罪ではないと思うんだけどね、個人的にはね。私、闇目の輪も突破できたことあるし、別に、まあ、無理じゃないと思うんだけど、まあ、罪行動があるということでは罪って感じになってます。何が罪行動かっていうとですね、覚醒無効ですね。闇目の輪は定期的にね、定期的、不定期的に覚醒無効をしてくるので、それが返せないんですね。で、敵がね、これ連続攻撃と単発攻撃両方してきてるんです、実は。で、単発攻撃の時に、はい、これね、回復作る行動の時がこれ単発攻撃で、それ以外の時が、このダダダダって攻撃なんで連続攻撃なんですね。で、もし、これ、覚醒無効を食らってる時に、単発攻撃だったら、ゾンビパが発動して死なないんですけど、連続攻撃しちゃったら死んじゃうんです。なんで、まあ、ここはね、闇目の輪が出た場合は、運ゲーって、運ゲーってか、まあ、ほぼ罪っていう感じになってます。立ち回り的には罪ってなってるけど、まあ、でも、リタイアするほどじゃなくて、ワンチャンあるから、死ぬまでは頑張った方がいいよ、みたいな感じになってます。はい。ってことで、あ、そろそろ溜まりますね。はい。しっかりと1コンボしていきます。はい、溜まりましたね。これで、ディオと、天狗の裏のアバタマ溜まって、で、ゴンね、さっき打っちゃってるから、あとちょっとでゴンが溜まるかなっていう感じになってます。はい、1コンボしていきます。はいはい。さあ、もう多分ね、ほんとそろそろ溜まると思います。溜まったらね、ハーデスとゴンですからね。あ、溜まりましたね。ハーデス打つの忘れないようにしてください。はい、ハーデス打って、で、ゴンも打ちます。はい、ゴンってか、まあ、ゴンの裏のアバタマを打ちます。で、と、6階層です。
はい。ここね、ジルレガート改造です。で、ジルレガート改造なんとですね、こいつ、もうそのまま倒しちゃいます。1コンボとか、あんま1コンボはするんですけど、初手1コンボしてください。初手1コンボ怖いかもしれないけど、死なないんで大丈夫です。1コンボしてください。敵がね、確定で行動してくるんですよ、こいつ。なんか目覚めとかロック目覚めみたいな。目覚めとか確定の行動してくるんで、1コンボとりあえずしてください。はい、死なないから安心してください。何色出ても死にません。大丈夫です。はい。OK ですね。シャキーンと振ってきて、アビスチェイスと OK です。そしたらですね、ここで、アキネ撃ちます。はい。で、アリアンロッド撃って、アバタマ2個撃ちます。で、60% 分削った後に、ゴンで最後の 40% まで削り切ります。はいと、OK。で、次、ヘキサ改装ですね。で、ヘキサは先制があるんですけど、アリアンロッドのダメージ無効で先制が受けれるということになっております。はいと、で、こっからですね、このぐらいから集中してください。寝転がってる人も起き上がってですね、集中した方がいいと思います。はい。で、基本的にこれね、ゴンのグラビティで削っていくことになるんですけど、まだ撃ちません。とりあえず、5ターンは1コンボしましょう。で、私は今ですね、これ、もしかして削れるんじゃねと思ってやってみてますが、あんまり削れませんね。はい。ただ時短にはなるんで、これでもじわじわ削ったらですね、グラビティ、ゴン撃つってことは、まあ、80% なんですね、削りが。なんで 20% 自力で削ると、ゴン1回分お得になるってことで、ちょっと自力で組んだりしてます。はい、ただ指ゲーションも来てるから別におとなしくゴン撃ってもいいですよ。こんなパズルする必要はないです。はいと。で、さっきも言ったけど、はい。あ、待って、私、言いそびれたかもしれないんだけど、言いそびれたっていうか、みそびれたかもしれないんだけど、いいのか、まだだね。まだだ、まだごめん、まだでした。これね、立ち回りね、今見てる人もいると思うんだけど、これ、ゴン撃った後、1コンボを5回して、で、その後ね、こうなんだっけ、竜造寺を撃つって書いてあると思うんだけど、竜造寺撃つタイミングなんだけど、これ、スキル封印が切れたらすぐじゃないからね。切れてすぐじゃなくて、敵が覚醒無効してくるから、そのタイミングで撃ってください。これ間違えると死にます。気をつけてください。これ今じゃないです。もう一回1コンボしたら敵がね、覚醒無効してくるんです。ここのタイミングです。このタイミングで覚醒無効してくるから、これを返してください。間違ってね、この覚醒無効の前に、この竜造寺撃つと積むんで、ここ気をつけてください。はい、OK。よし。で、あとは、ゴーンって殴っていくだけですね。で、右がね、無効貫通貼ってるんで、アルジェキティ撃ちました。で、殴りましたね。で、アルジェキティでね、盤面も整ってるんで、このまま平積みして、はい、削っていきます。さっきも言ったけど、これでね、アルジェキティで削れればですね、20% 削れればゴーン1回分浮くんで、いい感じと。いいですね。削れてますね、しっかりね。おいと。さあ。こっからはですね、もうひたすら1コンボとゴーン削るを繰り返してくれればいいです。で、たまにね、盤面良かったら削るとか、アルジェキティ打ったら削るぐらいで全然大丈夫です。あ、はいと。さあ。敵のね、属性がいろいろばらついててね、怖いかもしれないんだけど、ここはゾンビパです。はい。さっきまで無効パだったから、無効パと比べるとゾンビパって怖いよね。しかもテクニカルダンジョンだからね、敵が何してくるかわかんないって怖いかもしれないんだけど、ここはですね、1コンボしてれば死にません。こんなにね、敵いっぱいいるのに、行動一人しかしてこないんで、全然大丈夫です。はいと、1コンボと。で、1コンボ終わったらですね、はい、これでね、スキル封印取れるんで、またゴンが撃てます。で、できれば、右も一緒に削りたいですね。右左同時に削りたいです。で、また右が無効貫通貼ってるんで、はい、ここはですね、アルジェキティ打って、ゴン打って殴っていきましょう。で、ここで覚醒無効返さなくていいからね。はい、覚醒無効返すのは1回だけでいいです。最初の1回は、覚醒無効、竜造寺で削、返して、後の覚醒無効に関しては、返さなくても死にません。大丈夫です。安心してください。はいと。さあ。てことで、また1コンボしていきましょう。スキル封印食らうんでね。はい、今度、ゴンゴン打っていきます。はい。さあ、1コンボして。よーし。さあ、この辺からね、もう結構立ち回りがね、複雑になってきてるんで、さっきまでね、1コンボフンフンした人もね、集中してるんじゃないでしょうか。はい、他の編成もね、まあ、基本的には同じだと思います。この階層、ヘキサ階層が結構鬼門じゃないかなと思って。死因が一番高い最初の前半の階層で死因が高いのはやっぱヘキサ階層かなと思います。こいつら、気象医師なやってくること。はい。ということで、なんか、何あー、前職あるのか、盤面に。パズル組もうとしてますね。はい。ちょっとでも削っておこう作戦です、これは。あー、光まで落とすと、あ、いいじゃん。いいパズルですね。なるほど。これで削るということですね。あー、えらい。あー、落ち込むすごいですね。あー、すごい。これ結構削れそうだな。うん。まあ、ちょっと削ってるわ。
まあ、これをね、地道に積み重ねていくことによって、ゴン200回でね、削れるっていうね。1回分ゴンがお得。はい、アルジキティ打って、これアルジキティ打ったら右が無効貫通あるからだね。で、ゴン打って殴っていくと。よし。さあ、平積みです。はいはいはい。さあさあさあ、しっかりと組んで。いいですね。ああ、いいパズル。指現象だったんだね。さあ、削っていきましょう。しっかりと削りながら殴っていきます。あ、いいですね。結構削れてますね。ゴン打ったターンは、エンハンスかかってるから削りやすいんだね。さあ、で、また1コンボしていくと、で、この覚醒無効は、臆せず大丈夫です。1コンボすれば死にません。はい、アルジェキティの自動回復、偉いですね。あ、そういえば、まあ、この後ね、第4解説のところで喋ろうとは思ってるんだけど、これね、覚醒無効とかでも HP がね、回復してるのは、まあ、回復してるっていうか、HP が低いからですね。この、根性が踏ん張ることがあるのは、HP50% 以上の時だからね。HP が0になる攻撃を受けても踏ん張ることができるのは、HP50% 以上の時だから、自動回復で HP が 50% 以上になるように HP を下げてます。だから天狗はですね、99レベルですね。天狗一応120にもできるはずなんだけど、120できるんだけど99にしてあります。で、竜像ジェット昨夜も110ですね。で、私はね、一応、ディオの裏のこの、アバタマもレベル一番低い状態にしてあります。99のプラス99でもないし、プラスも振ってないやつにしてるけど、多分ここは関係ないです。はい。PDC に書いてある通りね、レベルマックスの297にしても大丈夫だけど、私は一応ね、減らしてます。と、まあ、倉庫行ってるうちに左側が吹っ飛んでいく。はい。さあ、なるべくね、HP は低い方がいいです。なるべくっていうか、まあ、HP がね、これ、半分超えればいいです。自動回復で。超えない場合は、早急に入り直した方がいいです。今からでも遅くないんで、あ、やべ、これレベルって思ったら、戻った方がいいです。一応ね、ボス戦も自力で開花できるんだけど、しんどさがレベチなので、一応ボス戦別に自動、ほぼね、回復ゲストしないんで、まあ、いいんですけど、いいけど、ボス戦で万が一でも積む可能性を残した状態で、この激ムズバカナガナンジョンをやるのはしんどいと思うんで、今からでも、レベルを下げに行った方がいいと思います。ごめん、最初に言っとくべきだったかもしれない。まあ、第4解説でも見てるよね。動画の流れ的には、立ち回り先だけど、第4解説は後ろにあるけど、ちゃんと先に第4解説見ないと編成組めないと思うから、そこで喋ってるから、まあ、きっと大丈夫だと信じています。ただ、行動でしか言ってないかもな。文字には書いてないかもしれないです。はい。もしね、レベルあれだったら、どんまいということで。ほいと。よし。まあ、まだヘキサだから。ヘキサ結構来た感じするけど、まだ全然中盤だからな。まだ半分やね、半分。まだ半分ですよ、ヘキサ。はい。もうね、はい。この奇跡が硬いんですよね。はい。ひたすらもうゴン打つだけだからね。もうゴン溜まったら打つ、溜まったら打つって感じです。あ、で、ちなみに意識してることなんだけど、交互に倒すような感じで殴ってます。片方だけいっぱい削ったりとかすると、片方だけ残ったりするとね、めんどくさいんで、ちゃんとね、まんべんなく殴ってあげましょうね。はい。特にね、ゴン打った時に右がダメージ吸収とか無効貫通貼ってるとですね、右削れないんですよ。そういうのがないようにしましょうということです。はい。で、アリアンロット溜まりましたね。アリアンロット溜まったらアリアンロット打ちます。なるべく早くアリアンロットは打ちましょう。はい。で、ゴンしますと。ふいと。よーし。で、こっからはね、さっきまでゾンビパだったんだけど、こっからは無効パです。無効パしていきましょう。はい。しっかり無効パです。はいはいはい。さあ、しっかりと組んでと。いいですね。これで削っていきます。さあさあさあ、ああ、いい落ち込ん、いい落ち込ん。ああ、良い落ち込ん。はい、削ると。よし。減霊。はい。奇跡が輝いている。はいはいはい。いや、長いね、ヘキサ階層ね。いや、ヘキサ階層ね、一番長いまである、マジで。長い、こいつらだってさ、実質4体いるからね、敵。そりゃ他の敵1体しかいないのに、ヘキサだけ4体いるから、それは長くなるよね。こいつら、マジで。で、ヘキサ抜けたらですね、だいぶ楽になります。ヘキサ抜けたら、正直ほぼ勝ちは言い過ぎか。いや、でも個人的にはヘキサが抜け、もう勝ったらもう勝ちかなと思ってるぐらい、ヘキサはしんどいところなんで、辛抱しましょう。ここまで集中ね。はい。さっき半ばって言ったけど、まあ、でも、総本山です。受験の方、総本山は夏休み派と本番派がいますが、まあ、受験生の夏休みだと思ってください、ヘキサは。はい。ここが大事。ここが大事です。はい。まあ、でも本番の方が大事。ボス戦の方が大事だけど、受験の総本山なぜか、なんでかわかんないけど、夏休みって言われてるってやつですね。はい。わかんない。今は言われてないかもしれないけど。言われてたけどね、私の時は。はい。私の時は受験の総本山は夏休みとか言ってたけど、私はずっと疑問だったけどね、なんで受験当日とか、まあ、一週間前とかじゃなくて、なんか夏休みが総本山って言われてるのか、不思議でした。はい。
てことで、そろそろ、あ、いいですね。今ダメージ吸収なんだ、敵がね。あと、ちょうどこれ、ゴン打って削れますね。で、今ね、これね、竜像マイコンのね、裏溜まってると思うんですよ、これ。ハーデスが。なんでも、ハーデス打って、ゴン打って、ゴリゴリって削っちゃいましょう、これ。はい。よし、もう奇跡はね、早く突破したいんで、グラビティ打って、で、はい、ゴン打ってね、はい、ダブルブレイクしていきましょう。あ、これ右残るんだっけな、残ってますね。残っちゃったら、なしょうがない。はい、殴っていきましょう。はいはい。さあ、しっかりと組んでいきましょう。はい、OK です。これでよし。突破できるでしょう。これでついに真ん中だけなんじゃないですか？はい、OK です。てか真ん中ね、これ削れません。これやってみるんですけど、この後。もうやってみてわかるんですけど、全然削れないんで、もうグラビティで削るしかないですね。で、ここでね、めちゃめちゃ長い間、ここでグダグダしてたんで、天狗の裏とディオの裏が溜まります。ということは、つまり、グラビティ 30%、30% で 60% 削って、で、ゴン打てば 100% になるんで、ここでね、もう、天狗裏とディオ裏とゴン打って倒しちゃいましょう。はい、スキル封印が切れたらですね、これもグラビティ 100% 分打って、ここ突破しちゃいましょう。はい、これ見てください。見ての通りですね。今6色組んだんですけど、あ、まあ、デバフあるね、これ。デバフあるのか。あ、デバフで削れなかったんかもしれないけど、はい、見ての通りこんな感じになってしまうんで、でもデバフあったからかもね、これ。デバフなかったらいけたんかもしれないんですね。はい。まあでも、グラビティがね、溜まってるんで、もう適当に1コンボしてもらって、よし、OK です。で、殴っていきましょう。よし。さあ、はい、これ、グラビティ打って、グラビティ打って、グラビティ打つと。よし。で、突破ですね。で、ボスなんだけどね、ボスはですね、ゴングラビティの 40% プラス、アバタマの 60% 分の 100% で倒せます。で、半分はいかないようにしてください。半分いくとですね、こいつ、行動変わってですね、属性変化してくるんで、属性変化しちゃダメなので、半分いかないように 50% 以上で殴り続けてください。で、ここでね、私ミスをするんですけど、次の階層でですね、昨夜溜まってなきゃいけないんです。昨夜が使える状態で突破しなきゃいけないんですね。で、なんだけど、私ね、これ、昨夜の空打ちを忘れてたせいでですね、これ、昨夜を空打ちしなきゃいけない状態になってます。で、まあ、どういうことかっていうと、昨夜がですね、20% グラビティを持ってるから、グラビティが入っちゃうんですね、こいつ的に。はい。で、さっき言った通りね、このヘキサは半分いっちゃいけないので、つまりどういうことかっていうと、今、昨夜打ったせいで、ゴン打つと、まあ、当たり前だけど 20% プラス 40% 分のグラビティが入っちゃうので、60% になっちゃうから半分いってしまうと。で、同じくですね、20% のグラビティが今入ってしまってるので、ディオとか、アバタマのですね、グラビティを入れてもですね、20プラス30で、また 50% いってしまうということで、結構やばい状況になってます。で、まあ、これどうしたかっていうとですね、さっきの 20% グラビティを3回打ちました。さっきのね、20% グラビティを3回打つとですね、51.2% 残ります、敵の HP が。なんで、それでね、対応してください。昨夜3回で対応できます。はい。昨夜で、はい。51.2% まで削って、で、残りのね、51.2% に関しては、アバタマで削ればいいです。ってことでですね、ことなきを得ました。危なかったですね、これ。皆さんはですね、昨夜から打ちしときましょうね、ちゃんとね。で、次、昨夜が溜まってる状態で突破してくださいね、ちゃんとね。それも大事です。はいと。さあ、今ね、多分電卓叩いてると思います。1コンボしながらか、わかんないけど、電卓を叩いてると思いますね。やばいと思ってます。はい。最初ね、アルジェキティの火力で削ろうと思ったんだけど、まあ無理だったよね。全然無理だったので、しょうがないんでね。はい。昨夜で殴ると。まあ、もう一個パターンとしてあったのは、今思いついたけど、天狗リダチンして火力で殴るという手もあったね、一応ね。はい。リオをリーダーに戻して、で殴っていくという手もありましたね。まあそれよりも、まあ昨夜の方が正解でしたね。まあ、これ気づけたのは良かったね。昨夜で、ちゃんとね、51.2% 残ってくれるっていうのを気づいたのが偉かったね、私ね。はい。ってことで。多分今計算してるんじゃないかな、多分。おそらくだけど。で、ちょっと、はい、手が止まってますね。はい。ゆったりとしてますね、手が。さあ、あ、やっぱハーデス止まったんですね。あ、もう自分気づいてるね。撃ったってことは気づいてるわ。はい。こっからもう一回 20% グラビティをしても半分いかないの、ちょっと意外だよね。はい、行きそうだけどね。見た目、人間の感覚、視覚的には私的には行きそうに見えるけど、こっから 20% 削っても、はい、全体の半分にも満たないと、いうことでございますね。はい。よし。最近、カッツーが最新の動画で、ショートの収益が、
普通の動画のギガグラビティ5回分されたぐらいって言ってましたね。5回、ギガグラビティ5回されたら相当少ないと思うけど、って思いました。はい。ショート稼げないやろな。カッツーが言ってた。はい。さあ、リーチコンボです。よし。さあ、これはですね、昨夜ためタイムですね。昨夜ためタイムです。昨夜をあともう一回打った後に、昨夜をためてから突破ですね。はい。ここ気をつけましょうね。はいと、さあ、1コンボです。で、もう、兵器策を得たらですね、マジ勝ちみたいなもんなんで、言い過ぎだけど、言い過ぎだけど勝ちみたいなもん。はぁ、酒打ったね。よーし。これであとは1コンボしたらですね、終わりです。終わりというか突破です。よし、よしよしよし。いや、なんとかなりましたね。ちょっと危なかったけどね。危なかったけど、なんとかなった。危なかった。はい。よーし。さあ、1コンボ。ですよ。もう黙ってますね。はい、ゴンの裏も溜まってるし、ディオの裏も溜まりました。はい、すべて溜まりましたね。サクヤ以外すべて溜まってます。あとはサクヤが溜まれば勝ち。はい。よーし。さあ、1コンボ。いいですよ。はい、99% ロック目覚めがあと28ターンになってる気がしますが、気のせいでしょうか。はい、1コンボ。はいはいはい。よし。で、さらに1コンボしていきましょう。はい、1コンボ。よし。さあ、さらに1コンボ。はい。さあ、さらに、1コンボを。あ、溜まったわ、昨夜。昨夜溜まってるんで、はい、グラビティ突破です。よし、8階層 !8 階層、はい、こちら、闇アルバートでございます。闇アルバートはね、アキネ、昨夜、ハーデス打って、1コンボした後に、ゴン打って、1コンボ5回。で、その後ね、キティとアバタマ打って突破となってます。こいつはね、7ターン以内に倒さなきゃいけないですね。まあ、当たりっちゃ当たりだと思います、こいつはね。で、木のアルバートの場合は、同じくね、アキネ、サクヤ、ハーデス、アバタマ打って1コンボします。で、その後ゴン打って攻撃色1コンボしたら倒せますね。まあ、根性の1が残るってことですね。で、水のアルバートの場合ですね、は、ハーデス打ってアバタマ、天狗のアバタマですね。天狗のアバタマ打って1コンボします。で、その後サクヤ打って1コンボ、がっつりしてですね。で、アリアンロットとハーデス打って、ゴン打って突破してください。はい。水のね、アルバートがめんどくさいですね。まあ、細かいね、立ち回りに関しては最後に載せてあるんで、まあ、そっち見てると思います。この動画見ながらやってるというよりは多分みんな見てると思います。さすがにね、このめちゃめちゃ長い動画で立ち回り見ようと思ってる人は少ないと思うんで、最後立ち回り載せてるんでそっち見てください。細かいね、立ち回りの分岐は。で、そうこう言ってるうちに、アルバートラストですね。はい。アルジキティ打って、天狗のアラの、グラビティを打ちましょう。ちゃんとね、アルジェクティ打たないとね、これ無効化破壊できてないからね、しっかりしてください。で、はい、9階層です。9階層は、はい、ミル階層ですね。ミルはね、めちゃくちゃ簡単です。ゴン打つだけ。こいつらですね、全員単発なんですよ、攻撃が。なんで、ゴン打てばいいだけです。はい。で、水ミルと光ミルに関しては超根性ないんで、ゴン3回で倒せます。で、キミルは超根性持ってるから、ゴン4回ですね。で、倒すって感じになってます。まあ、何にせよですね、こいつ、ゴンすぐ溜まるんですけど。強いです。大丈夫です。はい。ここ楽なんですよね。めちゃくちゃ。はい。1コンボして、はいと。で、さらにまた1コンボしていくと。よし、1コンボ。はい。よし。タイムストレンジ。はいはい。さあ、何をしようかね。こいつ、もうゾンビパ発動しちゃってるんで、大丈夫です。さらに1コンボして、はい。さあ、で、ゴン打って、グラビティと。よーし。で、また1コンボしていきます。はい、1コンボと。よし。さあ。で、また1コンボしていくということになっております。マニアドロップと。よし。あ、はい。さあ、で、1コンボです。よしよしよし。さあ、で、また超根性発動して、ゴンが溜まり次第、ゴン打って突破ですね。いや、ミル回数はマジ楽でいいですね。はいはいはい。さあね、フィクサと比べてもね、ミルめちゃめちゃカモなんすよ。そうなんすよ。で、ミルが終わったらいよいよね、奴が来ます。はい。誰だかわかりますか皆さん。奴です。奴が来ます。はい。あ、なんか止まってるね。ああ、1コンボするかゴン打つかも悩んでるんですね。これもうゴン打って突破でいいです。はい、ゴン打って突破です。はい、いや、見る階層はとても楽でしたね。続いて10階層。さあ、来ました。ユーリシャでございます。ユーリシャはですね、実はこいつらカモです。敵ね、これ3種類いて、光ユーリシャ、木ユーリシャ、闇ユーリシャいるんですけど、立ち回り共通でございます。全部、まずは1コンボ4回していきます。で、その後、キティ打ってゴン。で、また1コンボした後に、アリアンロット打ちます。で、キティ打って、またね、アリアンロット打って、で、また1コンボした後に、キティ、サクヤ、アバターは、
打って、で、また1コンボしていきますね。で、この時ね、注意なんだけど、まあ、見てればね、わかると思うんですけど、その次にね、竜蔵寺打ちます。なんで、竜蔵寺の裏が溜まってる場合は、溜め直しが必要です。裏空打ちして、溜め直しが必要です。これね、私ギリギリで気づいたんですけど、気をつけてくださいね。少なくとも、立ち回り見るときはですね、立ち回りのね、レシートって言うんですけど、立ち回りのね、あの長いやつ。あれ見るときは、次の行動を見るんじゃなくて、その回想分の行動は全部一気に読んでからやるといいと思います。はい。ってことで、はい、ゴン打ってますね。はい、ゴン打ちと。で、ゴン打ったらですね、これスキル封印食らうんで、5ターンの間1コンボしていきましょう。はい。あ、で、また、竜蔵寺打ったら、1コンボガーっていっぱいして、で、アキネとアバタマ。で、突破ですね。はい、ゴンのアバタマです。基本的に突破するときは、まあ、よっぽどのことがない限りゴンのアバタマです。次がね、これ、なんでこれゴンのアバタマで突破するかっていうとですね、次が、ビッグバンなんです。で、ビッグバンなので、どういうことかっていうと、表のスキルになるんですね。全部裏のスキルが消されて、アシストが無効にされるからね。で、表のスキルが残るんだけど、ゴンは1ターンだからすぐ溜まるけど、まあ、テングとディオはね、まあ、1ターン、2ターン、3ターンなんで、溜まりづらいんでね。なんで、ゴンを最後に打つという感じになっております。はい。じゃあ、倉庫行ってるうちにですね。はい。もうそろそろ、ハム行きますね。で、さっきも言ったんだけど、これね、ハム行きますね。ってか、ハム持っていくんですけど、ここね。はい。アルジェキティ打って、で、昨夜打って、アバタマ。ん？あれやろっと、あ、間違えた。ごめん、間違えたわ。違う。一個飛んでたわ。ごめん。一個飛びました。アリアノット打ちます。アリアノット打って敵を闇属性にします。それだけです。はい。一個飛びましたね。まだ半分持っていかないです。一旦闇属性にするターンでした。はい。で、1コンボと。よし。あ、ちなみにね、ユリシャの半分行動は単発攻撃なんで、ゾンビパで受けれます。大丈夫です。はい。覚醒無効来るんだけど、闇ユリシャの半分行動時は。なんだけど、ゾンビパで受けれます。単発攻撃なんで。はい。ってことで、1コンボと。よし。さあ。で、ここね、さっきも言ったんだけど、ここ、次ですね、次の行動が、キティ撃って、昨夜撃って、アバタマ撃つっていう立ち回りなんですけど、そこだけ見ちゃダメなんです。次ですね、その次のターンですけど、まあ、闇ユリシャの半分行動で、覚醒無効と毒花火が来るんですね。これを竜蔵寺で返すんです。竜蔵寺が覚醒無効解除と毒を木に変えるっていうスキルを持ってるんですね。でそれで返すので、スキルが溜まってないといけないんです。表のスキルが。けど今裏が溜まってしまってるので、これ空打ちしないといけないです。で、まあ、空打ちね、今回簡単で、なんでかっていうと、闇ユリシャがね、無効活張ってるおかげで、このね、ハーデスを打っても半分いかないので、とりあえず空打ちができるんですね。なんで、まあ、ことなきを得ました。これ気をつけてください。はい。闇ユリシャのね、半分攻撃は、ちゃんと把握してないと死にます。気をつけてください。はい。よし。まだ気づかないですね。竜蔵寺の裏がずっと溜まった状態で、今突き進んでます。多分、さっきは溜めてんのかな。で、さっきは溜まったら行こうと思ってたんだけども、はい。竜蔵寺が溜まってると。いうこと、裏が溜まってるってことでね、危険な状態ですね、今。はい。まあ、この後気づくと思います。気づいたね、今多分ね。見たね。今見たもんね。明らかに。マイコ。はい。竜蔵寺見て。やばい。裏溜まっとるやんけって思ったけど、ああ、普通に空打ちできるわっていうことに気づくってことですね。ああ、今固まってますね。これは今気づいた。ああってなってます。ああ、竜蔵寺の裏溜まっとるやんけってなってますね、今。ああ、完全に見てますね。見てるけど、でも、あーってなってます。ちなみにね、竜蔵寺は5ターンのスキルなんで、5ターンスキルダメするだけで大丈夫ですね。ユリシャは20億無効と。なんで、グラビティア通らないことが確信したわけですね、今。で、これを空打ちすると。はい。あ、ちなみにシードラはガンムシです。はい、打ちましたね。空打ちです。はい、OK です。さあ、これでまた1コンボしていくだけで OK ですね。はい、1コンボし始めました。はい、危なかったですね、マジでこれ。こういうのがね、マジ大事なんですよ。こういうのが大切。はい。さあ、で、1コンボしていきます。そろそろね、手に汗握ってきましたね。怖いっすよ、そろそろ。もうミスれないっすよ。もうだって何分喋ってんの？もう40分喋ってるからね、私。はい。私、1時間プレイした後、1時間後付け解説してるからね、これ。みんな声かおしといてな。はい。よし、頭おかしいから、普通に。はい。ってことで、はいはいはい、1コンボしていきましょうね。1コンボと。よし。さあ。はい。で、また1コンボしていきます。はい。はい、あ、1コンボしてないですね。これなんでかっていうと、次溜まるからですね。あと1だったんで、昨夜打って、で、はい、ディオの裏ですね。これ、アバタマは、ディオの裏のアバタマを打ってください。で、1コンボで、はい、これでね、ちょうど竜蔵寺が溜まりました。よーし。さあ、来ますよ。
はい、闇ユリシャの基地外行動ですね。はい、覚醒無効をして、はい、お邪魔振らせて、で、大ダメージからの毒花火と、バカです、やってること。ただ、竜道寺なら返せちゃうんですね。覚醒無効と毒を返すと。いいっすね。で、1コンボと。はい。さあ、無効場再開と。いいですね。これが強いですね。はい。さあ、で、また1コンボしていきますと。はい。はい。よし。いいですね。はい、1コンボと。で、ラストはですね、ここ、アキネ打って、ゴンの裏のアバタマ打って突破です。さっきも言ったけどね、ゴンのアバタマで突破してくださいね。他のアバタマで突破しちゃうと、次の階層でね、スキル使えなくなっちゃうから注意が必要です。ちなみにこの次ね、もうボスですからね。ボス3形態あるから、3階層分あるからね、次がボスです。なんでもうね、ほぼ勝ちみたいなとこありますね。正直、もうだからやっぱヘキサだよね。ヘキサが、やっぱ、あれなんだろうな、本能寺だっけ？登竜門じゃなくて、天王山なんやろな。はい。よし。さあ、ゴンの裏ももう溜まりますね。よしよしよし。で、ここね、注意なんだけど、アルジキティで突破するんじゃなくて、アキネね。次の階層、無効貫通スキルが必要なので、アキネで突破してください。アキネじゃなくて、アルジ撃っちゃうと、次の階層でね、敵がね、無効貫通持ってるんだけど、無効貫通破壊が継続じゃない状態になっちゃうと、グラビティ通らなくなっちゃうから、これはちゃんと、アルジじゃなくて、アキネを貯めてから突破してください。はいと。よーし。オッケー。さあ、1コンボして。よし。はい、シールドクラッシュ。はい。さあ、ここね、お邪魔弾けんのと毒弾けんのも地味に嬉しいんですよね。これ、例えば天狗を、ダンジョン天狗とかに代用してると、このお邪魔全部食らうことになるんで、まあ、別にね、死にはしないんですけど、だるいっていう。だるいです、めちゃくちゃ。爆弾が、ててんってなるから、めちゃめちゃめんどくさいですけど。まあでも別に負けるわけじゃないんでね。別に爆弾消しながら殴っていけば大丈夫です。はい。さあ。ってことで、そろそろ溜まってますね。あ、溜まってんのは溜まってない。アキネの裏か。アキネを溜めてんですね。アルジキティの裏のアキネを溜めてます、今。はい。さあ、1コンボですね。もうそろそろマジで緊張してきてからね、私ね。ワクワクしてます。はい。いやね、ビッグバンのね、立ち回りがですね、結構特殊なんですよ。なんで、しっかり立ち回り見てください。今のうちにね、読んどいてもいいです。マジで、かなり、難しい立ち回り。難しいというか、今までと、ここまでやってきた、ここまでのね、何十分間とは違う立ち回りなので、ビッグバンは。しっかりね、一個一個集中して動いてください。あとさっきも言ったけど、一個先の立ち回りを見るんじゃなくて、その階層分のね、立ち回りをしっかり見ましょう。次何のスキル使うからこれも溜まってないといけないとかね、気づきがあると思うので、気づきがある可能性もあるので、しっかりとですね、立ち回り、その階層分だけでも見ておいてください。はい。まあ、できれば次の階層まで見てると安心だね。次はこんなことすんのかとか。まあ、次の階層まで見てると、次の階層で使うスキルがこれだから、これは溜まってなくても大丈夫とか、これは溜まってなきゃいけないとかもわかるから、まあ、できれば次の階層まで見てた方がいいけど、まあ、それはね、自分のパズドラ力によって変わってくると思うんで、人によって変わってくると思います。はい。さあ、そうこう言ってるうちにアキネが溜まりそうですね。はい、溜まりましたね。よし、来ました。さあ。さあ。で、裏のスキルは溜まってても関係ないです。アシスト無効されるんで。なんで、アキネ打って、で、ゴンの裏のアバタマを撃ちます。はい。さあ、ってことでボスです。来ました、やっと。やっとボスです。こんにちは。こんにちは。はい。で、まずはですね、衝撃。これ、殴っていくんですけど、まずね、リダチンします、ここで。ここでリダチンして、昨夜ディオを撃って、5色で殴ります。はい。さあ、リダチンでディオですね。これが冒頭に言ったね、ボスに行ったら、一旦攻略リダに戻るってやつです。で、昨夜のグラビティもぶちかますと。で、殴っていきまーす。はい、この辺の立ち回りがね、もうわけわかんないんだよね。なんでこんな立ち回りの計算がしっかりしてるのかわかんないぐらい、しっかりしてます。はい、で、殴っていきましょう。ディオ撃ってますね。ディオ撃つ前にね、しっかりね、ルート確認しておきましょう。どういうルートでパズルを組むのか。よし。で、殴っていくと。はい、全然ね、ルート通りじゃなかったんですけど、まあ、組み切れたんで OK と。よし、これでね、しっかりガッツリ削っていきます。はい、OK。よし、そしたらね、1コンボしていきましょう。はい、はい。さあ、あと1コンボするだけですね。こっからマジ慎重に行きましょう。もうね、過剰なぐらい慎重に行くのはいいですよ。もうここで死んだらね、ガチしんどいんで、絶対死なないようにね、しっかり立ち回り見ていきましょう。もう凝視してね。なんなら私がね、この階層突破するまで待っといてもいいレベルです。はい。さあ、で、これでね、1コンボ終わったらですね、アルジェキティ打って、で、殴ります。
はい、アルジェキティですね。アルジェキティとディオですね。で、またディオを打つ前に、しっかりね、どういうパズルを組むのか、どういう風に指を動かすのか考えてます。まあ、ディオ一応ですね、飛び止められるんだけど、基本的に止めないですね、私はね。殿が組みやすいから。止めちゃうと、時間をね、しんどいからね。で、暗闇がある場合は暗闇から組むのがおすすめです、個人的には。暗闇がなんだかわかんなくなって頭おかしくなっちゃうのが良くないんで。で、今回暗闇1個だから、あ、暗闇、これね、殴るときはですね、殴る前のは、いっぱい消さずにですね、なるべく少なめに消すのがいいですよ。はい。暗闇が降ってこないようにね。1コンボ、3個消しのみが理想ですね。殴る前は。はい。ということで、しっかり組み切りましたね。これでぶん殴ります。よし。オッケー、突破です。さあ、第2形態に行きましょう。はいと。さあ、第2形態ですね。ここで天狗、帰ってきます。またゾンビパしましょう。はい。攻略パ感出てるディオアルジェキティ編成はもうおしまいです。リダチンして、で、はい、ゾンビパに戻りましょう。はいと。さ、リダチンしますと。で、ゴン打ちます。ゴン。はい、ゴンと。よーし。で、1コンボ5回していきましょう。スキル封印の間は1コンボです。で、一応ね、別に必要ないんだけど、必要ないけど私は枝豆集めてましたね。はい、一応ね、火力必要な可能性もあるしなぁと思って、一応枝豆を集めました。もうこれはね、もう絶対負けたくないっていう一心でやってますが、多分必要ないです、これは。はい。この立ち回りはですね、本当にしっかりしてるんで、そのね、ギリギリを攻めてるような立ち回りしてないと思うんで、この枝豆は必要ないんですけど、やっぱね、心配性なんで私は、はい、枝豆集めてます。はい、と。よし。さあ、しっかり枝豆集めましょうね。あ、いや、はい。あと、殴るときね、暗闇ないようにしましょうね。はい。枝豆がしっかりと残るようにしましょう。枝豆がね、万が一でも消えないようにしてますね。はい。あ、こんな過剰になる必要ないですよ。本当に。別に必要じゃないと思われる枝豆を集めてるだけなんでね。ただのコレクションだと思ってください、これは。はい。さあ、スキル封印はあと2ターン。あと1ターンですね。はいはいはい。よし。OK です。はいはいと。よし。さあ、そしたらですね、次。キティ、サクヤ、ゴン、ウッで、5色11コンボで殴ります。はい。さあさあさあ。昨夜キティゴンですよ。さあ、キティ打って、で、昨夜も打ちます。はい。慎重ですよ、もう。何度も立ち回り確認します。間違えて違う行とか見てたらね、終わりなんで。はい、昨夜打って、で、ゴンしますと。はい、ゴンと。よし。ゴンしました。さあ、ここまで削れるんですね。ってことで、はい。あとはパズルで殴っていきます。ここはディオ打たないですよ。で、殴っていきます。はい。OK です。あー、ちゃんと枝豆入れてますね。偉いですね。枝豆強なんで。はい。よーし。これで第2形態も突破。そして、残りはラスト、最終形態のみとなっております。で最終形態はね、もうほぼカスなんで。私が変なミスしなければ、ほぼカスなんで、もう大丈夫です。もう勝ったも同然です。まだ気は抜かないでください。もうちょっとでも指が触れたら死にます。で、こっからはですね、無効パではないです。ゾンビパです。敵闇属性なんだけど、敵属性変化するんですね。で、ゾンビパになります。で、1コンボすれば HP 回復するけど、もしね、何かの拍子に手が触れてしまって0コンボしてしまった場合、死にます。それだけです。負け筋はそれだけ。で、最後はですね、アキネでもアルジェキティでもいいから、打って、無効貫通スキル打って、で、ハーデス、アバタマ、ゴン。打って終わりとなっております。はい。あとはもうマジで、あとは1コンボするだけ。ただ1コンボだけをミスらないようにしてください。1コンボをすれば負けません。はい。さあ、ゆっくりとね、しっかりと1コンボを組めてることを確認して1コンボしていきましょう。はい。自動回復でね、しっかりと半分超えてくれるんで、もうほんと1コンボするだけです。1コンボさえすれば死にません。よしよしよし。はい。もう手離す前にね、1コンボ組めてるか、しっかり目で確認してね、それから手を離しましょうね。で、もう怖いのが、例えばだけど、左手が触れてしまったとかね、あると思うんですよ。はい。手が滑ったとか。なんで、左手はですね、右手でやってる場合はね、左手は、絶対画面に触れないようにしとくとかね、マジ大事です。私はですね、一回ボス戦でね、食い入るように画面を持ってたらね、左手が反応してしまって死にましたね。これマジ最悪なんで。そういうのマジ最悪なんで、左手の位置とか気をつけてください。はい、しっかりね。はい。周りにね、なんか突然画面触ってきそうな友達いたら、そっと離れるとか、してください。ペット飼ってる場合は、一旦、自分がペットのゲージに入るとか。はい。よし。さあ、しっかりと、もう絶対に1コンボを見せらないようにね。はい。まあ、ここに、今、多分この画面に見てる人って多分本当にボス戦にいる可能性があるから、マジ。
マジ頑張ってな。はい、絶対ミスらないでな。こんなところで死んじゃダメやで。あ、今闇属性になったから無効パ発動してます。はい。たまにね、ラッキー的闇属性があるんでね。こういう場合はゼロコンボしても死にません。今は無効パです。はい。マリカーでいうスター取った状態ですね。はい。さあ。まあ、だからといってゼロコンボするのはバカなんでやめてくださいね。はい。しっかりと闇属性でも1コンボします。はい。よしよしよし。さあ、もう怖くてね、1コンボでも不安なき、1コンボで自動回復しないんじゃないかと思って2コンボしてるからね、私だって。はい。なんなら2コンボしてる。はい。1コンボ盤面に見えてるの確認してても、もう1個一応組んどくかっていう謎の一応で1コンボしたりしてますから。はい。いや、マジで、もうどう、マジ。いいから別に。もうここまで来たらタイムとか関係ないから、しっかりとね、しっかりと1コンボ組んでいきましょう。はい。よし、いいよ。一歩一歩噛み締めてね。しっかりと1コンボ組みます。はい。よし。さあ、光属性になりましたね。はい、無効パフィーバータイム終わりました。スター切れた。はい。さあさあさあ。はい。しっかりとね、一歩一歩1コンボ組んでいきましょう。はい。上に火が組めてますね。はいと。よし。さあ、しっかりと1コンボ組めてるのを確認してから手を離す。いいですね。あと、まあ、1コンボ組めてても最後の一瞬で、やっぱ左手とかが反応して、ブイって動いて死ぬ可能性もあるからね。もう気をつけてな。マジ、すべての可能性に、かもしれない運転してください、ちゃんと。免許取ってますか皆さん。はい。かもしれない運転って言われるからな。はい、ほら、しっかり2コンボ組んでるからな。もう怖すぎて、一応2コンボ組んどこう精神出ちゃってますから。はい。よし、そんなわけないのにな、別に。1コンボで自動回復すんのに、怖すぎて2コンボ組んでますね。この辺もうマジで2コンボ組んでる。本当に2コンボ組んでるからね、私、意識的に。これ、2コンボなっちゃってるとかじゃなくて、マジで、1コンボでも不安な気してきて2コンボ組んでますからね。はい。よし。さあさあさあ。そろそろですよ。はい。溜まりましたね。あとは、ディオと天狗の裏が溜まれば勝ちです。もう溜まるね。もう終わりやで。もう勝ちます、そろそろ。来ます。そろそろ終わります。ああ、終わろうとしてます。はい。しっかりとね、最後の最後まで、最後まで走り抜けましょう。はいはいはい。さあ、1コンボしてと。よし、はい、溜まりました!さあ、ってことで、これでね、アキネ打って、で、アバタマ打って、アバタマ打って、ゴン打って、終わりです。はい。よし、はい、無効貫通スキル打つ。よし、で、アバタマ打つ。あ、もうアバタマ打つのも遅いやん。あ、ハーデス、あ、違う。アバタマの前でハーデスだわ。危な!ごめん、ちょ、待って、間違えてた、ごめん、みんな。はい。違うね。ハーデスね、先にね。ハーデス、アバタマね。あー、危なかった。びっくりした、今、自分でも。はい。ってことで、以上です。よかった。クリアできましたか?皆さん。皆さんがね、勝ってることを、切に願っています。勝てたらね、ぜひね、コメントよろしくお願いします。勝てましたと。ぜひ、一報よろしくお願いします。ってことで、よかったらね、高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。立ち回りとタイム、こんな感じになっております。はい。こちらです。続いてね、内容解説やっていこうと思います。はい。立ち回りこんな感じになってますね。立ち回り、私一応ね、口頭では言ったんだけど、まあ、クソ長い動画になってしまってるので、ここの立ち回りしっかり見てください。今回さすがにね、動画長いんで、タイムスタンプっていうか、なんて言うんだっけ、飛べるようなやつ置いときます。ってことで続いて内容解説やっていきましょう。いつも通り内容の前に編成紹介すると、ディオにアバタマ、天狗にアバタマ、ゴンにアバタマ、竜造寺にハーデス、サクヤにアリアンロッド、アルジキティにアキネです。継承は全部スキルベース最大です。で、闇軽減プラスが12個ついてます。必要スキルは19で、バッチは毒バッチです。リダフレ逆は NG です。武器の役割と代用候補なんだけど、ヒラアバタマはバインドと闇軽減とグラビティが役割です。これダンジョン武器ですね。ダンジョンで取ってください。で続いて転生ハーデスです。ハーデスは毒とグラビティとダメージ吸収が役割です。毒に注意してグラビティプラスダメージ吸収で OK です。合気でも OK ですね。続いてアリアンロッドです。これはダメージ無効と属性変化が役割です。これ代用厳しいと思います。続いて、アキネです。これはスキブと毒と2ターン無効貫通が役割です。スキルターン、スキブ、毒に注意して2ターン無効貫通で OK です。ミネルバとか、ドーナとか、キゼローグで OK です。続いて、本体代用のための役割です。まず、正月天狗ですね。これは冒頭にも言ったんだけど、スキビ4で、お邪魔で、リダチェンが役割です。お邪魔に注意して天狗で OK ですね。まあ、お邪魔があると、ちょこちょこめんどくさいんですね。特に闇ユリシャとか出るとめんどくさいんですけど、別に負けはしないです。大丈夫です。続いて、ゴンです。これはスキビ4で、火枠で、グラビティ。で、竜造寺です。これはスキム2で闇軽減と覚醒無効回復が役割ですね。あと毒消しもあります。続いて昨夜。これはスキム2で暗闇で、お邪魔で毒で、L 字で水枠。グラビティと覚醒無効回復が役割です。まあこれ持ってると思うんですけどね。なんか多分購入とかもあったし、モンスター購入。
まあ、持ってると思うんですけど、はい、これもだいぶ厳しいかなと思います。ってことで、以上です。あ、でももう一個ね、喋ると思ってたんですけど、これ、レベル、しっかりね、守ってください、このレベル。このレベルマジ重要なんで、書いときます、テロップにも。レベル重要ですって。書いとくんですけど、今ここね、私が見てる画面には書いてないんだけど、後で動画編集するときに書いとくと思います。書いてなかったら忘れたと思うけど、多分書いてると思います。で、しっかりね、レベル意識してください。ってことで以上です。もしね、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。